坂本中に入ってくる動きに対してしっかりと絞らないと。そのさあ切り返した坂本、坂本もつきます。坂本これも左進入する。坂本と袴田右足で振り切ろうというところ、振り切ってきた。タッチライン際ストップして、寝返す、スレスがボールを奪う。坂本切り返す、ここは2人剥がしてテクニックを見せて。今シーズンここまで J1 での出場はない右サイドバックの岩田、まあ何人いてもここ剥がせますからね、しかもこう前、そしてスイッチをして坂本が入っていく、シュート、来た、突き刺さりました。同点に追いつきましたセレッソ大阪、坂本のゴールです。上から坂本、坂本清武から坂本、岡崎がサイドに出ていますが、坂本がボールを取り切るか、取り切った、強さがあります。粘り強い、取った坂本、もう今シーズンはねリーグ戦でも2試合連続ゴール中。さあここで坂本からいいパスが出た、返したり、坂本走った、坂本に出した、中に送った、を狙ってきました。ポジションを中に取り直します。この切り返しありますよ、ね、坂本来た、坂本の折り返しだ、チャンスだ、チャンスだ、坂本で崩しました、高木俊之勝ち越し、長谷川です。このボールは富が回収するか、さあ坂本抜ける、前にはブルーノメンです、逆には清武が走ってます、突破していこうという、タッチライン際のドリブル、渡辺博文これも抜いた、ここの球際のこけないこの強さ。高本、山中かわして中に入ってくる、右足で入れた、こぼれた、入った、その坂本へ山中つきますが、坂本クロス組に入れる、ドクラー、坂本、坂本切り返した、坂本立ていった、坂本のクロス、間で坂本受けます。レフティの選手レアンドロとのマッチアップ、振り回して右足で上げるか、ライン際、周りでね、回される分には多分問題はないと思うんですけども、さあ坂本から松田インナーカラス、いやフリーですよ、坂本、うん、いいボールだ、さあ松田が出てきた、キム・ジンヒョン中で坂本入れ替わったチャンス、坂本切り返して左足ファーサイド、いやここも切り返してる坂本、ね、さあ運べるか、自分で突破を図りますが、いやすごい、ブルーノメンデス落としたところ、片山こぼれて坂本だ、西村追いかける、振り切った坂本、おっと、ね、サイドチェンジ、坂本の1対1、東がつく、3人集めました、スルーパス通った、坂本へ、坂本の中を見て右足で入れました、清武、清武のシュート、外に入りました、さあ左で入れてくる、ヘディングシュート、奥のワンタッチ、坂本が前を向こうというところ、犬飼が来ますが折り返した、シュートだ、中を見てまだ入れない、独特のテンポからクロスボール、逆サイドだ、奥の持ったクロスマイナス、どうだ打てるか、戻してシュートだ、清武、相手が飛ばしたところ中で坂本受ける、うん、正面、攻撃力アップへ加入したプレイヤーですが、さあドリブルで仕掛けてシュートまで行きました、
ここはレフティーですが奥深く取ってきました。折り返し坂本ドリブルで打開できるかどうかエリアの中、ここはタイミングを測りながらグラウンド。逆サイド坂本うまく受けた。勝負をして松田陸に出す低いボール。久しぶりにフリーでボールを受けて右足クロスフェイク、パスを出す松田の右足ファーストサイド清武だ。ヘッド坂本右足で出した。残り里と坂本1対1持ったシュートはどうだ。ホイッスルは前を置いて坂本いいところでね、受けて坂本行くワイドが空いてしっかりと奪いましたけど坂本うまい。一周からカウンターか坂本いい戻り。酒井豪徳送らせています。坂本キープしながら松田陸ポジションで先手を取りながらボールを、ね、広く動かすとは非常にセレッソはうまいチームです。三原がつきますが坂本2人を引き連れていきます。いいドリブル突破この坂本を粘ったエベルトンからボールを取りました。スライディング高い位置に出ました片山。さあ坂本だ、打ってきました。デサバ引きつけて松田橋本坂本折り返してきました、下げて坂本あいいとこありましたね。半身で受けてああ逃げ坂本が仕掛けてきました。 PK 獲得。いい守備です。松原しかし坂本が拾う出口さらに坂本ワンタッチ徳良さらに奥の坂本スペースでのスピード勝負福森と坂本です。セレッソの攻撃がここからスイッチが入ってきそうです。坂本さあこのドリブルここは打てない。坂本ルーレットそしてシュート狙っていく。江坂へのボールカットして引っ掛けた坂本前を向いています。さあ一気に突き放して左足のシュート。サンペールどうする。イニエスタとサンペールですが奪い取ったセレッソ坂本アイオン空いています。そのアイオンああ戻りました坂本。いや素晴らしい今のもそうですね、あえてこう縦に運ばした。そうですね坂本がボールをカットして佐々木東が行きます。坂本とのマッチアップ粘り強いディフェンサー坂本ボールを取りました、ね、逆にセレッソの守備が効いています。この切り替えの切り替えの攻撃式っていうのは非常に高いですよね、はい、ニオルサントス、ニオルサントス中にエリキそして前田大然マルコスジュニオルと言いましたが坂本の守備です。よく